おはようございます。ゲンチャンネル元産経新聞社会部記者の三枝源太郎です。今日はねちょっと難しくてね、いやーやめとけばよかったかなとか思ったんですけれども、ちょっとね日本国内でねやっぱりちょっとおかしなことになってるなっていうのが、これまあ見た方もいらっしゃると思うんですけどね、ちょっと先に音声だけ紹介します。6秒の短いぐらいな音声なんで、これは X に載ってたですねピロンさんという方が、上げていた投稿です。ちょっといきますね。もう一回これね、僕何回かこれ読んでみたんですが、僕も自分のポストに X に書いてますけど、今の声はね、日本人死ね、日本人死ね、精神病院にって聞こえたんですね。で、これ何かというとですね、これ2月18日にですね、埼玉県の蕨市、蕨駅の東口で行われた、デモなんですが、どうもね、よく僕行ってないんでわかんないんですけど、なんか現地には、なんか飯山あかりさん行かれたみたいですね。で、どうもね、日の丸凱旋クラブ、僕ちょっとよく知らないんですけど、この団体、なんかまあ右系の団体ですよね。これが行進してるのに、まあカウンター、いわゆるカウンターっていうんですかね、抗議してる人たちのようなんです。これちょっと該当する記事、該当しそうな記事をちょっと後で紹介しますけれども、でね、これがね、まあ日本人死ね、日本人死ね、精神病院に、まあおそらくこの、右翼系の、団体に対して言ったんでしょうけど、まあ僕も一応日本人の一人ではありますので、まあちょっとこれどうなのかなっていう気はしますよね。でね、この日本人死ね、日本人死ねって聞こえる時に、この方もね多分ねあれって思ったんでしょうね、見てるんです。でこの前にね、これ多分日本人だと思うんですけど、この人がね首を左に向けるんですよ。ほらね、この方でずっと見てるんですよ。この後もうちょっと長い動画もあったんですけどね、こうやって見てるんですよね。でやっぱりちょっとその場所にいた人たちがえっていうような、こうまあなんて言うんでしょう、ヤジというか罵声であったことは多分間違いないんじゃないかと思うんです。でね、最近のその、こういうふうに、これ神奈川新聞なんですけど、なんで神奈川新聞が埼玉にいるのか分かんないんですけど、まああの記者の方が書いたのかなって思ったんですけど、まあ筆者名が書いてないんで分かんないんですけどね。外国人差別を各地で繰り返す卑劣なレイシスト集団、日の丸凱旋クラブが18日、埼玉県の JR 蕨駅近くでヘイトデモを行い、駅周辺の川口市や蕨市に多く暮らすクルド人を出て行けと排斥した。ヘイトスピーチ解消法が許されないと定める明白な差別的言動で、点々点。ここから先有料記事なんで、僕も飯山さんと同様で、ちょっと神奈川新聞にお金払うのもちょっとどうなのって感じがするのでね。でこれね、確かにね、岸田さんがね言ってた、日本人差別だって非常に評判が悪かったスピーチですね、スピーチというか、まあなんかのあれに寄せてってやつでしたけど、まあ外国人であることをもってですね差別するというのは、これはもう言語道断なわけです。ところがね、この例えば埼玉県のクルド人の人たちに限って言うと、ちょっとねやっぱり面倒くさい問題があってですね、やっぱりクルド労働者党の存在なんですよね、 PKK。 これね、実は12月、11月ぐらいかな、僕はまだ YouTube 始めてまだ数ヶ月ぐらいの時に一度これ取り上げてるんですよ。で PKK っていうのがいかに怖い団体かっていうことを、公安調査庁のねホームページを使ってルル説明したんです。初期の頃から見てご覧になってらっしゃる方はきっと、ああって、あそんなのあったねっていうのを覚えてらっしゃると思います。それがね、公安調査庁のホームページ今見たら、
トルコって書いてあって ISIL、 まあこれはね当然ですよね、まあ、イスラム国だから。その下に労働クルド労働者と PKK、 たったこれだけになっちゃったんです。前はねこれくらいあったんですよ、これくらい。でね、しかもね、ほとんどね、やったね、テロの内容が書いてないんですよ。トルコでは1984年にクルド労働者と PKK がクルド人国家の樹立を掲げて武装闘争を開始し、1990年以降国内各地で事件を引き起こしており、トルコ政府は PKK が拠点を構えているイラクとの国境地帯等で掃討作戦を展開してきた。あ？なんかね、ものすごい減ってるんですよ。ほいで、前はね、何年何月何日、ここで何々の爆弾テロをして、死者何人、何々、何々って全部書いてあったんです。で、僕これノートにね、書き留めたんですけど、ちょっと今ね、確定申告しようと思って税理士さんにね、ノート出しちゃってるんで、今、コピーも取ってないんで、確定申告終わったら取りに行こうと思ってるんですけど、それまでちょっとわかんないんでごめんなさい。あれなんですけど、もう全然これしか書いてない。前全部ブワーって書いてあったのに。でね、さすがにね、これもね、おかしいだろうと。なんかね、なんでこれをね、削除したんだろうと。なんかの圧力は働いたのかなと思ってね。そしたら、2023年12月7日、古い記事で恐縮なんですけど、これ、上毛新聞にですね、詳しく書いてありましたよ。こういうふうに書いてあるんです。公安調査庁がホームページなどで公表する国際テロリズム要覧、2023年版から昨年版までテロ組織として挙げていた情報が大幅に削除された問題をめぐり、小泉龍司法相は7日、パレスチナ自治区ガザを実効支配するハマスがリストから外れたことについて明らかにおかしい、大至急正しい道に戻るよう方策を取ろうとしていると参院法務委員会で語り、政府としての不備を認めた。一方、トルコでクルド人の民族自決を掲げるクルディスタン労働者と PKK に関する情報削除をめぐり、在トルコ日本大使館は6日、公式ホームページで、日本政府は2002年以来 PKK をテロ組織に指定しており、その点について何ら変更はないとするトルコ語の釈明文を掲載した。何なんですかね、これね。削除され、ヒズボラも削除されてるんですよ。レバノンのね。なんでね、こういうことするのかなと。で、小泉法務大臣はですね、いや、全く申し訳ない。で、なんだ？国連安保理指定の63団体のみ掲示するとの結論になったと。公安調査庁の事務方が基準の明確化を考えた結果、公安調査庁が自主的にやったってことになってますね。どうなんですかね、でもね。僕はね、ちょっと、若干反省してるんですけどね。僕が、動画で取り上げたことがですね、これ削除のきっかけになっちゃったのかなっていうね。まあ、あれをね、基盤にして、いや、PKK ってこんなにやばいんですけど、大丈夫なんですかみたいな動画だったのでね。で、まあ、クルド人の、埼玉にいるクルド人のね、皆さんの中にですね、確かにPKK の旗を掲げている人がいるっていうのが、まあ問題視されたことがあったのでね。いやいや、そこはね、きちんと峻別してもらわないと、やっぱりさすがにね、爆弾テロで、やっぱりもう100人ぐらい亡くなってるのをね、まあ、あそこにいるクルド人の人たちは、要は政府から、トルコ政府から弾圧されたから逃げてきましたって言って難民、申請をしてる方が多いんですけど、いや、その割にトルコ政府がそんなにきついことをやってる割には、こう飛行機乗って逃げてきたとかね、なんかそれも指摘したらですね、最近あんまりこう、なんていうんですか、そういうこう、なんていう、なんだろう、トルコに政府に弾圧されて、私たちはこんなに悲惨なんだけど、日本の入管が認めてくれないみたいな記事があんまり出なくなりましたよね。毎日新聞とかね、すごい何回も取り上げてたんですけど、まあ不思議やなぁと。ほいでですよ、最近僕はちょっとあれって思ってるのはですね、ガザ侵攻の関係でですね、まあ日本でなんかデモがあちこち起きてんですね。でね、そのデモをやってる人たちがですね、えっていう、ラファに手を出すのは全国連帯デモっていうのをやっててですね、まあ確かにね、
あ、今ラファにも100万人以上の人たちがこうギューッとこう、まあ、逃げてきてね、そこをイスラエルが攻撃するかどうかっていう話になっていて、イスラエルの閣僚、これ BBC ニュースですけど、イスラエル閣僚、3月10日までに人質解放なければラファに侵攻するというふうに言ってるわけです。ただね、ただですよ、この間のこのね、デモの人たちは、まあ、確かにね、ラファにいる人たちが虐殺されるっていうようなことを言ってて、もすでに10万人以上が死んでるっていうわけですよ。ただね、この問題のものすごく面倒くさいことはですね、僕はあの、高橋大先生、放送大学の高橋和夫大先生ですねと、飯村あかり先生とですね、両方本買って今読み始めましたよ。僕もちょっと中東のことを勉強しなきゃいけない。で、確かにね、日本の中東報道ってあまりにもちょっと一方的でね、まあ日本に限らない欧米のメディアもちょっとその嫌いがありますけどね、確かにね、ただね、確かにラファを攻撃したら、まあかなりの人が亡くなるだろうというのは、まあ僕もそれは否定しません。ただね、ただそのハマスっていうのがですね、じゃあ純粋なこうなんていうんですか、政治組織なのかというと、それでもないわけですよ。しかも彼らの面倒くさいところはですね、子供たちに、まあイスラエル人に対するですね、まあ憎悪教育みたいなことをやりながら、まあもういざとなったらジハードだみたいな教育をしつつ、で実際にベイ、なんていうんだろう、ベイン兵というか、こう誰がハマスなのかって見ただけじゃ分かんないわけですよ、一般市民がね。しかもこの間アンルアの、地下がハマスの拠点になっていたと。でこれについてはそのデモをしてる人たちも否定はしないんですよ。だからといって止めるのはおかしいっていう、まあ理屈なんですけど、これね、飯山さんがね、もうずいぶん前からこれ指摘していたことで、これああ本当だったんだって僕は思いましたけどね。だからなんでね、彼らのそのハマスの、実質上のリーダーと言われているイスマイル・ハニア、カタールに逃げてるね、彼に6000億円もの資産があるのか。それはね、いわゆる普通の、なんて言うんだろう、まあまあ大多数のイスラム研究者、中東研究者に言わせると、彼らは、イスラム教徒からたくさんのこう支援を受けているって言うんです。でだけど飯山さんはそうじゃないと、国連の来たお金をくすねてんだと、それから資材なんか運んできてもそれ持ってきてトンネルにしちゃうんだと。でイスラエルに爆撃されたらハマスは地下に逃げて、市民たちは外に出られない、ある意味盾にされているんだっていうふうに言ってるわけですよ。でこれは僕はどちらが本当なのかというのは僕は見てないので分かりませんけれども、確かにね、やっぱり今回のアンルアの地下にハマスの拠点があったっていうのは、これはねやっぱり相当ね大事なことで、これをやっぱり明らかにしないことにはですね、これどうにもなんないだろうなと思うんですよ。だけどしかもね、あれこう抗議してる人たちは皆さん忘れてらっしゃるのかもしれないけど、ハマスって人質取ってんですよね。で未だに返してないわけですよ。だからそれまで触れないんだよね。でまあハマスなんかもなんかロシアのなぜかプーチンに会いに行ってですね、あなんか協議しましたと、いや協議も何もあんたたちが解放すればそれで済む話でしょっていう感じなんですけど、でまあ僕もねちょっとどういう方たちがあれ運動されてるのかなと思ってですね、まあこれね2月16日ですよ、これ最近ですね、これもう数日前、大虐殺を招く ガザ南部ラファへの地上侵攻の中止と即時停戦を求めます。でまあ本文省略、まあジェノサイドだって言ってるわけですね。でラファへの地上侵攻に断固反対するとともに、ガザへの軍事攻撃中止と即時停戦を求めます。2024年2月16日、新日本婦人の会会長ホニャララさん。でこの新日本婦人の会っていうのもね、これまあ結構歴史古いんですけどね、今はまあ共産党系の団体なんですね。であとはね、まあ中核派のね、組織支援者、組織広報として有名な杉並区議の洞口智子さんがなぜかですね、区議会の一般質問、俺杉並区と関係ないんじゃないのって思うんですけど、
南部ラファに侵攻し、アンルア施設の地下トンネルなるものを挙げつらい、パレスチナ人民を丸ごと餓死に追い込もうとしている日本政府の対応について岸本区長の見解を伺います、って質問してるんですよね。いや、これ杉並関係ないんじゃないですかと。で、結構これ区長もね、なんかまあいろいろおっしゃってるんですよ。ほいで、まあこのね、パレスチナを生きる人々を思う学生若者有志の会とかね、許すな憲法改、これはのぼりが出てたの僕見たんですけど、許すな憲法改悪市民連絡会、全協過去日本全日本教職員組合、それから主催者は菱山直子さんなんですね。だからまあどっちかっていうと社民党とか共産党系の人たちなんですよね。で、九条の会みたいな方たち、あとチューズライフプロジェクト、でまあこのパレスチナを生きる人々を思う学生若者有志の会、これはちょっとあの氏名はちょっと伏せときますけど、ここのこの方のツイッターをフォローしてるのがチューズライフプロジェクト、それから福島みずほ社民党党首とかなんですよね。だからまあまあちょっとね、まあ一方的にね、日本にいるとね、これね、やっぱりパレスチナの人々っていうのはもう一方的な弱者で、ガザにいる人たちっていうのは本当にかわいそうな人たちだと。で、イスラエルは、もうとにかくまあ暴虐な連中だと。でもね、ロシアとかとすごい仲良くしてるのはむしろハマスなんですよね。まあイスラエルはどちらかというとアメリカとかに近いと思うんですよね。そうするとやっぱ自動的に反米とかになるわけですよ。一体これはどうなってるんでしょうかねと。しかもですね、まあまあこれまあまあこれもまあまあ歴史の勉強というか、まあ僕もね、改めて言いますけれども、もともとじゃあハマスってどういう人たちなのって言ったら、エジプトのムスリム同胞団のガザ支部であると。で、パレスチナ自治政府の治安部隊と、まあ言ってみればまあクーデターというか、まあ銃撃戦というか戦争をして2007年にまあ追い出しちゃったわけですよね。で、2006年に確かにパレスチナ評議会選挙で勝ったんですよ、ファタハに。だけどこのファタハっていうのはもう汚職がひどい人たちで、まあ PLO の主流派ですよね。で、 PLO の非主流派に日本赤軍のまあ連中がすごい仲良かったわけですよ。っていうね、もうアラブってね、すっごいこうなんぞ複雑で分かりにくい。で、まあそのガザに今いる連中っていうのは、まあ言ってみれば PLO 非主流派のまあ、日本赤軍と仲が良くなったあの社会主義系の連中のと同じように、まあ、非主流派の一つだったわけですよね。で、多数取ったんだけど、多数取ってガザに別に統治したわけじゃなくて、多数取った後でファタハを追い出してるんですよね。だから今でもその各国のカウンターパートっていうのはハマスではなくて、あのファタハ、パレスチナ自治政府なわけですよ。っていうところがですね、どうもぐちゃぐちゃになっていて、何かこうイスラエルっていうと即悪みたいな風にあの日本のメディアは言ってますけど、まあ僕はね、その細かいその事実、まあ今ザクッとしたことは言いましたけれども、僕は専門家じゃないんであれですけど、僕はいつもちょっと疑問に思ってるのは、イスラエルは一応ね、選挙があって、まあ今のベンヤミン・ネタニヤフ首相もね、リクード、右派のリクードでの出身ですけど、まあまあ選挙で勝ってるわけですよ。だけど、ハマスはね、軍事行動で追い出してるわけですよ。で、なぜか、ガザにいないで、トップはカタールにいるんですよね。で、資産6000億、どういうこと?っていうのが、今日また改めて思ったことで、だから日本でいろいろやってるですね、この、反対運動、まあそれはまあされるのはいいと思うんですけど、ただこう単純にイスラエル全、ハマス全、イスラエル悪、それから、クルド人全、トルコが悪っていうふうに考えるのはですね、ちょっと違うんじゃないんですかっていうところで
まあ今後も、ちょっと勉強していきたいと思います。これもう本当にね難しい問題なので、まあ日本国内で見ていてあれおかしいなっていうところだけをですね抽出して、ちょっと今日言ってみました。皆さんはどうお考えでしょうか。面白いなと思ったらぜひ高評価ボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。